11月30日水曜日の開運メッセージです。今日のワンポイントメッセージは、はい、こちらです。こちら基本です。あなたが大事にしていることとか物とか、考え方とか、何を大事にしているかちょっと今日意識してみてください。結構それがあなたの基盤になっていると思います。それがベースになっていろんな物事って考えていると思うんですね。今日自分が何を大事にしているのかなっていうようなことを考えてみてください。今日のワンポイントメッセージは基本でした。それではまた。